こんにちは、磨き夢工房島です。今日は先ほどですね、天張り、ボロクスワーゲンの天張りを吉田さんのところに行って見に行ってですね、天張りの作業がまだ他の作業やってるって言って、生地の長さと生地を少し端材をもらってきて、注文だけ先入れといて、少ない時間で、作業して返しちゃおうっていう段取りですね。みんなで協力すれば、できるだけこういろんな作業が、かぶんないでこうやれる。多分これお客様に対する金額とか要望とかいろいろなもののこうクオリティ満足度が上がっていくんじゃないかなと思いますね。みんなでこう協力し合えるっていうのはいいことだと思います。うちの役割ちゃんと果たしたいなと思いました。